皆さんこんにちは、2センチです。ロングボーイ月からやっていきましょうか。スタート。じゃあ前回はスイスイスイカ割りクリアしました。でその後ちょっとね、暇な時間に一人でやってみたらベストスコアをちょっと更新した。元何個だったっけな、前回実況した時63個とかだったの。もうちょっとしか更新できてないんだけど、ちょっとだけで更新しました。これだけやったそれだけ。じゃあ今日は鍋よ、16番、まあ、こっからやっていこうか。いいね。あ、お父さん出んじゃない。お父さん、待って、お父さん普通サイズなんだけどお父さん普通の人間なんだけど、お母さんほんとでけえな。何それ、正座してんの。足正座したら足ど、なんかすごい距離ありそうだけどね。足すごい長かったもんね。美脚だったよね。鶏肉入れんのかな。あ、いいの？あ、ありがとう。じゃあ、毒キノコ入れていい？あれ、ダメ？あ、じゃあ、野菜入れる？普通に。うんうんって、かわいい。じゃあ、醤油入れようか。あ、待って、牧獣牧獣だった、ごめん。お母さん、ごめん。違う。ごめんって、待って、普通に醤油だと思った。待って、醤油どこにあんだ？もう一回、リトライ。いや、待って、今、私、普通に騙されたわ。どう見ても醤油のパッケージだったもん。醤油どこ？お父さん隠してるんでしょ、醤油。あお、下行けんじゃん。お父さんここに落ちたらもう二度と這い上がってこれないんじゃない？はしごとか用意しないと特注の掘りごたつなのかな。なんか、もうそこの方あったかさ皆無なんじゃない？お母さん。足先すごい冷たいんじゃないこれ。長すぎんでしょこれ。じゃあ醤油入れましょう。あー美味しそう。じゃあお豆腐入れて、椎茸。あー、じゃあ毒キノコどうですか。まあ毒キノコと決まったわけでも、あーやばい。あ、お父さん。お父さん、なんかお父さんか弱そうだよな。CM OK。 多分あの最後椎茸入れるんだろうけど、椎茸どこにあるんだろうね。あっと、危ねえ。また牧場入れるとこだった。醤油ね。あ、待って、わかった。ここ、ちょっと、湿っぽいから、ここにキノコ生やせば、椎茸に変わるとか。椎茸に進化するみたいな、ない？ないか。じゃあ、醤油入れて、次、お豆腐入れて、うわー、もう、鍋の季節だよね。椎茸ね、お母さん、椎茸どこにあんの？あ、あ、え？ここで椎茸、育ててんの？育つかな、ここで椎茸。だってもう湿度とか環境的にも厳しいんじゃない、普通の部屋で育てんの。でも実際育ってるからな。湿度すげえ高いのかな、ここの家。お父さんかわいい。髪型はお父さんになんだね。じゃあ次のステージ CM。やったー、クリアしたー。じゃあ17番、大きくてもお化けは怖い。なんかカエルとかも苦手だったし、そういうちょっと怖い感じのもの苦手なんだろうね。まあそれは体の大きさとか関係ないよ。体大きいくせに弱虫なんかいとかいうやつはね、私が吹き飛ばしてあげる。じゃあ普通に入る。え、ってかまた黄緑ちゃんと文化祭だよねこれ、多分文化祭デートってこと。ああ、まあペロってしたお化け。ああ、咳かしちゃった。灰になった、真っ白な。え、なんだろう、ペロってしたってことは多分ね、こんにゃくとか当たったんじゃないか。あ、ステージ押しちゃった。どうすればいいんだろう。普通に入ってもダメってことは、このメガネくんになんかもらうのかな。何ももらえないな。どうぞ。あ、こっち行ってみる？ん？お？なんだ？あ！あ、赤点？補修？再テスト。あ、なんだ？あ、あのメガネくんに解いてもらうんじゃない？お？豆電球が。可愛らしいね。あ、ありがとう。あ、なんだこの豆電球。あ、取れた。え、あ、これで、待って。多分グッドエンドにはなんないだろうけど、なんかスポットライトみたいな。あー、やっぱこんにゃくだったんじゃん。避けれるってことか。さあ、この後どうなる？おっと、トイレか？あ、あれ？待って、この、水色のこの子さ、サイコボーイで出てこなかったっけ、この子。なんかデートスポットで、なんか写真撮んなかった、この子と一緒に。サイコくんと。やっぱ同じ学校の子なんだ。あー、じゃあ、あの、ピロロロっていう音楽、もうなんか聞こえないように、なんかイヤホンとかあればいいんだろうけど、どこでゲットすんだ？とりあえずこれ渡す？これ
つからもらうのか、黄色くんから。あー、来た来た、ヘッドホン。やったぜ、ヘッドホンすんな。予習しろ一応。あー、これつけて、でさらにこれもつけて、これでいこう。これ来たんじゃないか、多分。黄色くんかわいそうだな。あった、これは避けて。てかそんな高さからのこんにゃく、この黄緑ちゃんには絶対当たんないじゃん。完全にロングくんのこと狙いに行ってるような。あ、これ来たんじゃない。あ、黄緑ちゃん先行かないで、ゴールできた。あ、優しい優しい優しいっていう曲、なんか言葉だけでさ、一曲作れそうだよな。よしよし、 CM 行こう。よっしゃ、クリアした。よし、エンドも全部回収して、じゃあ18番、ギチギチ満員電車。ギチギチ満員電車。あー、ギチギチだね。じゃあ普通に降りてみよう、まず。うん。さあ、どうなる？多分降りれないんだろうな。あ、やっぱり降りれないんだ。あ、おい、寝てんな、寝てんな。ね、出れない。あー、友達が外にいるのに、あー。いや、待って、あいつ、なんであそこに寝てんの。あいつを起こさないとな。なんだこれ、タンバリンあるぞ。釣り革かと思ったらタンバリンだったな。ん？どうやって右側に行くんだ？あ、なんだこれ。あ、来た来た来た。タンバリンで起こすか。あ、起きた。なんでそこで寝てんの？よし、これで降りれるね。もしかしてこれグッドエンドか？なんかエンド少ないのかな。これいけたんじゃない。あー、やったね、よかった、イエーイ。これ来たでしょ、どう。あー、クリア、やったぜ。駅の名前なんて書いてあった、ちゃんと見れなかったな。 CM OK。 よし、クリアしたけど、あー、エンドあと2つか。まあ、あの上の荷物とかもなんかできんのかな、これ。あ、下ろせるぞ。この上から伝って、あ、待って、ちょっとこれ降りるやってみる。これ多分エンド変わると思うな。どうかな？いや、わかんない。この上に、さあ、ロングくん登れない？この上に。あ、いや、来た来た来た！これどうなる？あ！ああ怒られちゃった。まあ、そりゃダメか。でもよく壊れなかったな。あ、銀シールだ。じゃあどうすりゃいいんだろう。あ、来た。あ、来た。あ、ごめんなさい。タンバリン持たせて、シャンってやったら、みんなシーって言われちゃった。でもこれでクリアかな？あー、よかった。じゃあ19番。大きくても犬は怖い。ほんと、かわいいな、怖がりなの。ビビリなの、押せるわ。しかもちっちゃいじゃん。チワワみたいな。ちーちゃん、チワワのちーちゃん。これさ、黄緑ちゃんの、ね、犬かな？犬で遊び、犬じゃない、ボールで遊びな。あ、遊んでよ、ボールでってこと。なんでそんなロングくんに絡むの、このワンちゃん。じゃあもう一回やろっか。じゃあ、犬。あ、見て、ボール渡すと、いやいやって。かわいい。あ、あ、おからクッキー。はい、おからクッキー食べな。あ、もっとちょうだい。おからクッキー好きなんだ。おからクッキーとか食べたことねえや。CM OK。まださ、ポケットちょっと膨らんでる。あー、スマホ来たね。あ、待って。バツバツバツ。三角三角で700。OK。700。ちょ、電話電話。あー、700。よし、これで来たんじゃない？うんうん。このワンコがいるんすよーって。あー、黄緑ちゃん。いい、早くるの。近所だったのかな。あー、よかったー。これクリアか。あー、来た来た。あれ？エンド全部回収したかな。ステージ行ってみる。うん、クリア、よし。え、待って。3個もあんだけど。あ、待って、直接ロングくんをタップする。どう？あ、来た。走って逃げりゃええやん。あ、この塀に登るとかさ。かわいい。あと2つ？どうすればいいんだろう。いや、なんかさ、調べても分かんなかったんだけど。助けて。ちょっとさ、ヒント見ていい？あ、金だ、どっちも。金のシールだ。え？ 444 に電話をかけてみよう。わかるか？え、ヒントあった？444って。
いや、わかんなくない？ 444 って。ちょっとこっちを見ていい？ 444 に3回電話をかけてみよう。何 ?444 って。なんか都市伝説とかそういうこと？あ、それとも家の携帯番号が444とか。え、何 ?444 ってマジで。いや、まあ、とりあえずかけてみるか。いや、わかんねえや、444。誰？あれかメリーさんみたいな感じか。今一回かけたね。じゃあもう一回かけてみる。あ、こっち来てるんだ。メリーさんの電話番号なんだね、これは。え、ホラーバッドエンドやめてくれ。めっちゃ怖い。 CM 怖。怖かった。あー、でもクリアした。ちょっと一瞬シールいいっすか。444とかわかんねくね。あー、メリーさんただいま。怖えー、呪われんとか。じゃあ20番やる。だるま落とし、はてな。だるま落としやるの、楽しそうじゃん。わー、この白い空間なんかあんま怖いんだよね、ちょっと。あれ、なんか足りないぞ。T シャツの部分足りないな。とりあえず足落としてみる。あー、全部崩れちゃった。これ中に乗り移っちゃったみたいな。だるま落としとロングボーイ入れ替わってるみたいな、そういうことなのかな。じゃあちょっと頭落としてみる。もう最悪。ああー、やめてって顔してる。あー、首伐採エンド。よくないよ。じゃあ次、体落とせばいいのかな。じゃあ行くよ。あ、待って。右上にさ、メニューはてなって書いてんだけど。なんだこれ。あ、なにこれ。ん、何もできない。あ、S。あ、L か。正解は L か。あー、なるほどな。あ、来た。あー、かわいい。メニューって、あれ、だるま落としだったのか。あー、なるほどね。え、かわいいじゃん。あー、なるほど。じゃあ、L が正解なのか。じゃあ、M やってみる？普通の人間サイズ。あ、それ、あ、いいじゃん。これいいと思うけどな、私。このサイズ。でも、ダメなんだよね。うん。わかってる。ロングボーイはね、ロングボーイだよね。やっぱな。やっぱ L なのよ、ロングボーイは。さあ、どう？元に戻れんじゃない？これで。来た！なんでだるま落としの中に入っちゃったの？世界線どうなってんの？よし、来たかな、これは。次のステージ。間違って次のステージ押しちゃったね。それゆけスーパーロング。ちょっとこれやるか。もうこれで最後だもんね、今日はね。あー、スーパー、ブラザーズみたいな感じ。毒キノコが来たらジャンプ、ブロックが来たらかがむ。回復ブロックはジャンプでやって、30秒以上続いたらクリア。あ、待って、金は何本続いたらいいんだ？ 60 秒とかかな？ちょっと60秒。いや、じゃあちょっと本気でやるか。あぶねえ。わ、これちょっと意外とさ、ボタンなんか誤ったらおしまいじゃない？あー、回復取ろうか。あれ、取れなかった。待って。早かった？早すぎるとダメなの？嬉しくない？おっと？いや、これ黙るな。みんなこれ黙っちゃうわ。ありゃあ、ミスっちゃった。156秒。まあこれでも金じゃないか。150秒以上で金とかなのかな。さあどうだ。え、銀なんだけど。ちょっとステージ見る。 CM 見よっか。クリアしたけど、おっと、あ、300やるか。無理じゃね。てか、さっきよりダメになっちゃった。復活して続きから遊べる。いや、ちょっと見よう。よし、やろう。頑張るぞ。でも300いった。300いった。よかった。なんか、一回ミスったっけ？続けて引き続きミスっちゃうわ。でもよかった。ギリギリじゃん。
あーよかったー。わ、なんかせっかくなら池戸まで行こうと思ったっけ、一回ミスったらもうダメだな。よっしゃ、なんかすげえ疲れた。いや今日はちょっとメリーさん事件があった。ん、待って、まさかクリアしてない。おい、クリアしてねえじゃん。あ、そっかそっか、そのまままっすぐボーナスステージ行っちゃったからか。ちょっと待って、締め取るとこだったわ。で、ちょっとヒント見ちゃったしな。一番下と一番上を救おうって書いてなかった？あ、真ん中を叩くってことか。なるほどね。じゃあ真ん中叩きます。そういえばこれやってなかったかもな。さあどうなる？あ、これでおしまい？これでもやってないよね、このエンド。あー、来た来た来た。シェム、よし、クリアしたね。よし、うんうん、絶対クリアした。見落とさないようにしとこう、ちゃんとね。よーし、OK だね。じゃあ、また続きも上げていくのでよかったね。チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。これ、このボーナスステージ4さ、動画見ずにクリアした人ほんとすごいよ。私はもうちょっと目が痛い。じゃあ、次も上げていくからね。さよなら、グッバイ。じゃあねー。